はい、本日大分からいきまーす。おい52歳初麻雀。そうっす。めっちゃ気合入ってるっぽくない？入ってた。今日はまだ残り6戦ですからね。まあ、残り6戦のために俺、アベマズと契約してるからね。残りの90戦どこ行った？もう、ここから、うん、僕、ここからが僕です。まあそうね。はい。今まではもう普通に。プラマイゼロ。だらしなかったし。だらしないっていうか、じゃあ、流してたんだけど。90試合をプラマイゼロで消化することが僕の仕事だった。流してたの。しかも、はい、流してるっていうか、消化する量も別にそんな多くない。まあ見ててくださいよ。頼みます。はい。お願いします。俺はでも先生です。これにぶつけていきたいのは大輔ですね。まずは全部取られたこれワンチャンス。カモは何枚も一応2チャンテン2枚か。いきそうは通りそうです、ね、これもぶつかりそうだな。薄く見える。2枚も2枚十分に攻めづらいかもしれませんね。パツもしてない。あれ、お前山さん2枚ですか。2枚ですか。赤馬ありますよ。早期決着を望む。赤馬すごいね。赤馬か。しかもこれ大輔さんうまい。うわ、これ出る嘘を切ってからね。嘘をぶっぱなしますか。ぶっぱなし数万ぶっぱなしていく。いや、リャンピンとかも嫌だよ。これはあれ、あ、リンチョ。うわ、これでさ、なるほど、運勝負するタイプだな。するタイプ、うん、さあ、第5がおすすめリーチ、親のリーチ。でもこれさ、チーテ3ぞ今現物なのよ、うん、大輔さん3ローソチーテ取れるわけ。これルーマンガードチーテ取ったら3万ですもんね。ヤンマンか。いや、でもこれ3万ぞない。さあ、そして第5の6リーチ、土間な頼む。今日はいいですね。あ、打った。で、誰だ。え？このウーマンガリー。でかい。ウライチ。ウライチ。ウライチ。ウェイ。ドランコない。ドランコない。でかい。でかい。うわ、うわ。マジでかい。でかいよ。うわ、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 うわ。ぶつかってもいい。もうぶつかってもいい。ぶつかってもいい。1、2、3、4。いやー、3、4。5、6、似合いますよ。意外ない。でも2はいいよ。しかも大輔さんいい質問持ってきてもいいですからね。あ、リーチだ。もう3枚か。同じですよ、枚数2枚。いや、いいよ、いいよ、いいよ。いい勝負してる。うわーい。なんか、ぶわ、なんか、なんていうの、勝ったら超偉くて。すごい、すごい、もう、まだあるよ、これ。まあ、とりあえずヤンマン。え、これさ、ウーマン、イーマンになっちゃう。え、ヤンマン打つでしょ。うわー、なんでここはいいよ、ここじゃなきゃ。何がいるの、数万、今やめろ、やめろ、やめろ。うわ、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 でも全部いくだろうな。これはもうチーして、ドジョシーしてやばい。え、6万ってローマンでチーして2万切るのか。ローマンチーして2万切るある。1人通ってて、やっぱ2枚見えてる。ローマンチーして2万切るあるじゃん。なんかそっちになりそうな気がする。うわ、通ってないんで。これだ、これだ。チーして2万切る。うわー、よく見るわ。うわー、マジですっげえな、これ。よく通じたかった。今一度迷ってる。自許可さんもさすがだな。これで勝負じゃないんだと。うわぁ、裏一、決まるよ。でけぇ、これはでけぇよ。え、ナイス。今日めっちゃ良かったよ。ちょっと良かったな、うん、いや、あれが良かった。ローソチーするとかだけどな。あれが良かった。個人的には。ヤンピン。で、降りてみて、教習をさ、1日差の30分にしちゃってるローピン使ってるよ。レイピンがちょっとよくわかんないのと、セピンがつまんないのと、自配がよくわかんないし、闇店で貼ってるとしたらローピンめちゃくちゃサブローピンしかない。チーピン、いや、マジないっす。あれなんか EP こうドラゴンで触んないやつ。リャンピン抜けてるからね。ドラゴンコで、あ、まあ、イーシャンだけどサブローピンよきあったし、クソヒロチ見た最後。あ、そうそう、手開いたもんね。レイズしてくれた。そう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 、チーソーを述べた。生にするならサブローピンなんだよ。高くローピンに入れだした。そういいね。トップでしょう。ハッピーバースデー。これはさすがにナイストップだったね。そうですね。いや、結果に直結しなかったけど、個人的にはめっちゃ良かったですね。結果に直結しなかった。あ、だからそのさっきの曲ね、降りてる曲が良かったよね。そう、ああ、サブローピン、本当にね、めっちゃ怖かったんで、ピンサーが来て。これはいい曲ですね。まあ、気づいてくれればいいんですけど、いろんな人にね、ヨガ。そう、あれマジで、ヨガね、ダマワンツー、ダマナナナナ出てくるとしたらサブローピンしかなくて、イーシャンテンがテンパイか、まあ、テンパイしたらリーチ来ると思うんだけどね、ダイゴさんは結構あるんだよね。あるね、しかもドラムコだったしね。そう。まあ、かなり限定、数万問い落としされてるしね、ワンツーもまだいなくて。よかった。おかしいんだよ、あの問い落とし。まあ、ということでね、今インタビューで言ってましたが、連投ということで。はい、そうですね、もう一回少しだけ楽になったんですけど、まだ気を緩めず、残り4試合を誰が打つかまだ本当に決まってないんですけど、少しだけ楽になったって言ってる人は多分
いないけどね。いや、僕はまだ油断せずに、そうですね。まあ、やっぱ7、8、9になんないように、次の試合打ってきますよ。お願いします。決めてきます。頼むぞ。マジで。あー、中止で。うわー。6下手の単品三足ですけどね。マジか。何を言ってるんですか。いやいやいや、普通のことしか言ってない。まあ、スマ打たれたら多分いいだね。スマ打たれたら多分いい。スマ打たれるのは8位だけど。イソトとのシャンポン超えのか、イソバイチきついか、確かにきついな。やっと関連っぽいもんな。また彼に危ないって取っといてたら可能性あるけどねえ、こう MVP 残念だったな。あ、いや、それはもう何でもいい。ごめんね。全然いい、全然いい。あの、もう途中でもう無理っしょ。あの、リーチ早すぎるでしょ。無理だった。一番いいハイパイの時にあれ、3投いかないの？どれ？イースーソーとサブローピンのリーチ。リーチって、もうあのくらい、あの曲くらいだったよな。ピンのリーチしたら、と思ってきて。あったね。何か表示牌の3走いってさ、そうそうそう。なんか3走いきそうだなって思った。行っても、別にバンバンを消してもいいかなぐらいの、なんか、もう、その。はい、今日は1着3着でした。はい、プラス30。そうですね、まああの、手がね、いまいちの中、まあ、僕の中では、まあ、こんな感じでまとめたかな、みたいな。まあ、うん、でかいだね。まあ、かなり、その、うん、レギュラー通過に関して言うと、あ、そうですね。その、まあ、濃厚だね。ただ今日もビーストさんとセガさんより、はい、まあ、ポイント上積みできてるんで。これで、ビーストさんと350差ぐらいなわけよ。うん、あ、そうなんだ。残り4回でね。そう、4回。で、350ってどうなってるか、あの、3打数以上。して相手が3勝みたいな感じだから、うん、そうですね。まあ相当ならないから、はい、だからまあかなり決定打になったかなという一日になりました、うん、でかいですねこれは。東芝中心の MVP のギザラにとってらっしゃるとかなんかない。全然ない、ね、全然全くない、ね、全然そういう気持ちは 1% ぐらいだと思います。 1% ある、ね、から、うん、まあまあ、てか、あの、普通に、その前にね、連投させて、まあ、この後の小田は分かんないですけど、まあ連投させてもらってね、俺が勝ってたら全然違ったから、別に今日の問題じゃないんで、うん、で一応200差ぐらいだよね。200差ぐらい、うん、まあどうなるか分かんないね。200ないぐらい。いっちゃう？楽しいの、うん、楽しいの、まあ、いっちゃう？まあ、それはね、いや、いっちゃう？あの、全然そのオーダーはね、みんなとも勝てると相談するんですが、このあの、皆さん多分セミファイナル受けてポイント積みたいって人を思ってる人いるかもしれないですけど、これマジで、うん、これ半分になった時このさ、マジでないんだよ、本当に。ないよ、あの4分の1なんて。そう、マジで。マジで、だって僕ら去年優勝した時500、520だったんですよ、僕ら。そう。そう5002つして20で、セミファイナル終わったら500まくってたからな、うん。なんで、これはあの、アメマゾンを応援してる方は安心していただいていいのかなと。あの、ね、セミファイナルに半分になったら、強がりでもなんでもなく、そんなことないけど、これ通過がだからすごい大事だということで、通過に向けて今日の連投は、めちゃくちゃいい結果だったということで。ナイス仕事。そこで残り4試合、頑張りましょう。今週の金曜日です。また、お願いします。ありがとうございました。